簡単にできる巾着ポシェットの作り方です。このように裏地付きになっていて、紐付きです。絞ると巾着になって吊り下げることができます。これはお子様サイズの紐です。サイズを変えて作るのも簡単なので、子供から大人まで簡単に作れます。絞って使わなくてもサコッシュのように使って締めたい時だけ紐を締めることができます。今回は紐を作りましたが、D カンをつけてショルダーストラップもつけられます。好きなサイズで作る時の計算式は簡単で、出来上がりの横に3センチ、縦に3センチ足したものです。こちらは 22×22 センチが仕上がりなので、布のサイズは 25×25 センチです。材料はこちらです。表2枚と裏2枚、肩紐用の布と、これは巾着用の紐です。肩紐の長さはこちらのような目安になります。表布と裏布を合わせて縫います。出来上がりの形に置いて裏布と合わせます。重ねたら紐通し口の印をつけます。左端から3センチと印から3センチ、ここを紐通し口として開けておきます。これは肩紐を通すところです。紐通し口を開けて1センチの縫い代で縫います。縫い代1センチで印まで縫います。ここは返し縫いをして3センチ開けて、また1センチの縫い代で縫います。もう1枚も同じように左から3センチ縫って3センチ開けて、また端まで縫ったものを作ります。開いて縫い代を開きます。2枚とも開いたら表同士裏同士を合わせて留めます。内側が表になるように合わせます。切り替えを合わせて留めて、周りも全部留めます。留めた時に布の底が多少ずれることがありますが、もうこれは縫い代を多めに取っているので気にせずそのまま進みます。紐通し口の印をつけます。切り替えのところから 2.5 センチずつ切り替えから 2.5 センチ、ここが紐通し口になるので開けておきます。反対側も同じように紐通し口を開けて 1.5 センチの縫い代で縫います。裏布に返し口を作ります。真ん中あたりに8センチ、小さな巾着なら7センチでも良いです。紐通し口と返し口を開けて 1.5 センチの縫い代で縫います。印だけつけてるとどこを開けたら良いかわからなくなることがあるので、横にこのように開けるところの印をつけても良いです。紐通し口を開けて
1.5 センチの縫い代で縫います。ここも紐通し口を開けます。縫い代を開いてアイロンを当てます。この紐通し口のところはしっかりと折り返してアイロンをかけておきます。そこはどちらか片方に倒します。縫い代を開いておいて、このように折ってアイロンをかけます。開いて折ってアイロンです。返し口から手を入れて表に返します。この時にさっき折ったアイロン通りに押さえて返すと角のところがきれいに出ます。一つ返したらこちらも押さえてくるっと返します。表布の底の角は角出しや目打ちなどできれいに出しておきます。返し口のところを縫い閉じておきます。裏布を中に入れます。奥の方に押し込むようにして入れます。上の線もきれいに揃うようにして入れます。上端にアイロンを当てます。このように裏布が少し見えるくらいにすると内側がもたつかなくて良いです。紐通し口が2箇所開いたものができていると思います。こことここです。次に紐を縫います。紐は両端を1センチ折ります。反対側も1センチ折ります。これを半分に折ってアイロンをかけます。端を縫います。片方だけでも良いですが、反対側も縫っておきます。紐がねじれないようにして、この空いているところに1センチぐらい入れます。
上端を縫います。反対側を縫ってしまわないように折り返しておきます。次に上端から 2.5 センチも縫います。空きのところは合わせて返し縫いをします。これも裏を縫わないように気をつけます。切り替えのところは返し縫いをして縫います。こちら側に生地が流れないように少し向こう側へ押すようにするとずれなくて済みます。紐を通します。今回は55センチのものを2本用意しました。横幅 ×2 足す10から15センチです。